はい、どうも、ジョビンです。ちょっと今回2日連続でちょっと掃除の話をさせていただきたいんですけども、僕がこれまで人生の中で購入したもので一番良かったものの一つがやっぱりルンバ、ロボット掃除機なんですね。でもロボット掃除機買えって言われても、まあ安くても3万ぐらい、高いと10万以上する高級品なので、まああまり手が出ないと思う方いらっしゃると思うんで、今回はですねコスパ考えてルンバを買って3年間毎日使ってみて、どれだけ消耗しているのかちょっと見せたいと思います。はい、僕自身もねちょいちょい見てるんですけど、あ、まあそろそろやばいなということを思ってきたので、それ込みでちょっとどんな状態かバラして見せようと思います。はい、よろしくお願いします。よし、では早速バラしばバラそうと思います。はい、うちの使ってるルンバはこれなんですけど、ドライバーがあればバラすことができるんで、ドライバーを使ってちょっとバラしていこうと思います。これひっくり返すですね、まあ、裏見ることができます。まあ見ての通り、これここにね変な黒いのがついてるんですけど、まあ、これ髪の毛ですね、まあ、みんなの髪の毛、猫の毛が絡まっているので、これをネジを外しちゃえばすぐに取り外すことができます。僕一番気になるのはこれなんですね。買い替えサインかなと思っている理由の一つがこれで、どうなってるかというと、こっちはまだタイヤの部分ちょっとね、ここゴムがまあ残っててマシなんですけど、ちょっとねだいぶ残ってるね、だいぶ残ってるんでマシなんですけど、だいぶねゴムがすり減ってます。特に片面だけ、こっちだけ、ここだけすり減ってるんです。ボコボコになってるはずなのに、こっちの面だけどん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 すり減ってるから、多分ルンバはこの右側がですねめちゃくちゃタイヤのすり減りが早いです。でちょっと調べると個別で売ってるんですけど高いんですよね、無駄に値段が。おし、全部いけましたね。ここはすごいすり減って、右側だけすり減ってるんで、あと少しでプラスチックが当たるんですよ。こうそうなってくる と床を傷つけてしまう可能性がある。そこでちょっと今僕は悩んでますね。はい、というわけですね、ちょっとルンババラしてちょっと掃除してみたんですけど、やっぱり見ての通り車輪の R 側ですね、あっちだけどうしても右側メインでなんかゴリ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 やっていくみたいで、右側がどうしてもねへたれますね。公式ショップにあの車輪だけは売ってないんですよ。まあ一応楽天とかアマゾンで見ても一応純正だと言われてる部品は売ってますけど、それを買い替えるか自分でゴムをなんか巻いて復元させるか、どっちかしかないかな。巻いて復元させてもいいですけどね、まああんま DIY するよかはできれば純正買って張り替えるのが一番いいんですけど、車輪だけで6、7000はする。まあでも2、3年使ってあのルンバって全部バラすことできるんですよ。ブラシの買い替え、中のローラー借り替えもできるし、バッテリーの買い替えできるんですね。バッテリー買い替えできたら、まあ、特に問題ないんですよね。あれね、実は一つ買っちゃったらそれを下手したら10年ぐらい使えるんじゃないかなってぐらい今のところ僕動作してるんで、3年間毎日掃除させてきて壊れてないで、バッテリーもちろん悪くなってない。一回悪くなったんですけどなんか戻ったんですよ、またなんでか知らんけど。で悪くなったっつっても、このうちの20何畳のこの1階のリビング全部掃除をでしきれないぐらい、で一回ちょっと充電に戻ってまた再起動するってぐらいになっただけなんで、うちみたいに丸一日ずっと家にいるから早めに終わらせてほしいってところは困るかもしれないですけど、仕事行ってる間に回ってもらうっていう家だったら全然問題ないんで、今ちょっと迷ってるんですけど、その車輪のためだけにルンバを買い替えるべきなのか、車輪だけを買って取り外すだけにするか、まあ、実際今ちょっとバラしてみて分かったんですけど、できますね。取り外しは簡単です。あのネジ3つ回して外すだけなんで、それやってみて、ああこれならまた誰でもできるな、小学生でも多分できます。なんで簡単なんで、まあありかなとは思いました。まあとりあえずこれでルンバ3年間使ってこれぐらい
ってことが分かりました。ブラシは変えたことあるかな一回、まあ、でも付属のものに一回変えたぐらいで、僕ブラシそんな気にしてないです。全部勝手に吸い取ってちょーって感じで、うち、まあ、四隅とかがちょっとねたまるかなって気はしますけど、ブラシ買い替えてないと。でも四隅ぐらいやったら、まあ、たまになんかちょっとシュッて拭いたら終わりなんで、まあいっかって感じで僕は放置してやってます。はい、まあ、基本的にはもう3年間ずっと元気に頑張ってくれたんでいいかなとは思ってます。980シリーズだったかな、ちょっといいやつですね、はい、安めのやつでも別にいいんじゃないのって気は実は僕はちょっとしてるんで、無理に最新型買わなくても、ゴミを自動で吸い上げてくれるとか、あのゴミ箱あれを水洗いできるっていうのは今のルンバすごい魅力的ですけど、水洗いできるルンバはちょっと欲しいかなって気はしますね、まあ、それぐらいかな。というわけで3年間使ってみた状態ちょっと見せてみました。でコスパは僕は悪くないと思います。5、6万のルンバを買って3年間使えたら年間一番ちょいですよ。で掃除機だってそんな長々持たんでしょ、うん、でバッテリーもそんな落ちてないんで、3年間使って毎日ですよ使って全然落ちてないんで、仮にバッテリー買い替えても一番ちょい、1回買ってしまったらバッテリーの買い替えだけだったらそんなね気にならないと思うし、まあやっぱ僕が一番気になるのはやっぱ車輪ですね。車輪、うん、あそこがねへたれてくるんで、あれはちょっと気になるかな。多分物をいっぱい置いてある家庭ほど多分すり減るんだと思います。うちキャットタワーがあるんで、キャットタワーの足のところに多分ゴリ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 って削ってくんですよ。あいつ見てると、前ここにあったキャットタワーも足元かなり削れてたんで、あいつで削れてました多分。スッとローラーのこと考えたら、ああいうちょっと乗り上げちゃうやつ、乗り上げちゃうやつを排除するか、そこの周りを掃除しない設定にするか、どっちかと思います。それできれば、うん、まあいいかな。多分車輪もねあんまり当たらない、ゴリゴリならないようにしておけば長くコスパよく使うことはできると思います。なのでやっぱ僕3年使ってみた結果、ルンバはロボット掃除機はコスパがいいと判断しました。今見てね、特にその車輪さえ気にすれば全然問題ないと思う。乗り上げてしまうようなちょっとだけの段差のものを置かない、ウォール使ったりしてちょっとここやらんでって設定するっていうのが、まあ、ベターかなと思いました。そしたら多分ね、もっともっと使えると思います。うちのやつ、R はやばかったけど、L が全然まだ平気だったんで、3年間使ってあれくらいだったらね、多分5年いけると思う。そのガリガリさえやらんとけば。僕はコスパいいと思いましたけどね、全く自分で掃除をする必要はなくなるっていうの。だからうちはよくね、あんまり床に猫グッズ以外が全く置いてないってよく言ってもらえるんですけど、まあ、本当この家猫屋敷なんで、猫物以外確かにないんですけど、家には。はい、まあそういう状態も保つこともできますし、僕はルンバいいと思います。はい、というわけで今回はルンバ3年間使ってみてどれぐらい消耗しているかというのをちょっと見させていただきました。個人的には良いのではないかと思います。まあ新型を買うか、ちょっとパーツで車輪だけを買うかっていうのをちょっとじっくり考えて決めようかなと思います。ちょっと高い買い物になっちゃうんで、まあ買い替えるとしても、まあ、今後はちょっとここのねキャットタワーのところを排除するっていうのもちょっと考えようと思います。はい、というわけで今回は以上です。